I, Hiroshi Hayashi, judge that William Shakespeare was also a puppet that King Christ sent to the human world around 1600. With that in mind, many mysteries surrounding William Shakespeare are also to be solved. With that in mind as well, the mysteries of many plays left by William Shakespeare are also to be solved. In other words, many plays left by William Shakespeare represent the world of the gods, and their contents may depict the stories of the gods and even the conflicts of the gods. I, Hiroshi Hayashi, judge with some other evidence that it is very natural and rational to think so. ウィリアム・シェイクスピアもまた、カイン・キリストが人間の世界に使わした操り人形であったと私、林博士は考えています。またそう考えると、ウィリアム・シェイクスピアにまつわる数多くの謎も評解します。またそう考えると、ウィリアム・シェイクスピアが残した数多くの戯曲の謎も評解します。つまり、ウィリアム・シェイクスピアの残した数多くの戯曲は神々の世界を表現したものであり、その内容は神々の構想、さらには神々の葛藤を描いたものであるということになるのではないでしょうか。またそう考えることは大変自然なことであり、合理的なことであると私、林博士は判断しています。Hiroshi Hayashi, MMS City, Japan. For example, the first act of Hamlet, which is a masterpiece of William Shakespeare, begins with the following contents. The King of Denmark died suddenly, and his younger brother Claudius remarried his widowed queen and became King of Denmark. Hamlet is the son of the former king. Hamlet was confused and angry at the sudden death and his father and the premature remarriage of his mother. But then Hamlet meets the ghost of his father and learns that his father was murdered by the king's younger brother, Claudius. What is important here is that Hamlet's father was poisoned by his father's younger brother, that is to say that by his uncle, and his uncle became king of Denmark in the form of succeeding his father. So, Hamlet, who knew about it, vowed revenge and eventually achieved that revenge in the end. William Shakespeare's play Hamlet is a sharp expression of Hamlet's fierce emotional conflict. However, the basic composition of Hamlet not only exactly matches the content of Egyptian mythology, but also exactly the content of Mesopotamian mythology solved by me, Hiroshi Hayashi. In Egyptian mythology, Hor's father Osiris is killed by his younger brother Set, and his younger brother Set replaces Osiris as the king of Egypt. Also in Mesopotamian mythology, I, Hiroshi Hayashi, proved that in my video, Marduk's father Enki was killed by his younger brother, uncle Enlil. In this way, the story in Hamlet and the story of Egyptian mythology and even Mesopotamian mythology are
exactly the same. If you replaced Hamlet with Horus in Egyptian mythology and Marduk in Mesopotamian mythology, the story is exactly the same. The development of the story after that also matches. So, is this just a coincidence? But I, Hiroshi Hayashi, don't think it's just a coincidence. In other words, King Christ, who appeared around 1600, taught us humans the word of God using a method called drama, this time using a human named William Shakespeare. However, if this is all, some of you may think that it is just a coincidence. In addition, some may think that Hamlet is a play based on Egyptian mythology. However, King Christ used the same technique to leave the genealogy of the gods to humans in 1937. That is a painting entitled Guernica, which is said to have been painted by Pablo Picasso. Generally, it is supposed to be a painting of Guernica on the battlefield, but that Guernica is not a painting of Guernica on the battlefield. It is a comprehensive map of the gods. I'll talk about that a little later, but before that, there's one thing I need to prove. Enki has been murdered by his younger brother Enlil. The proof is a Greek sculpture named Mitra. First of all, here, I would like you to confirm the fact with your own eyes. Enki was murdered by Nergal, son of Enlil, most possibly at the direction of Enlil. Who else could do it? Hamlet and Marduk have the same number of characters, which is just a coincidence. Last night, my wife and I went to a nearby theater and enjoyed a film, The Lion King, which is an American animated musical film produced by Walt Disney Feature Animation. It was a great movie. Then, while watching the movie, I thought the story was very similar to the story of Osiris, Isis, and Horus in Egyptian mythology. In the film, Simba's father is killed by his uncle Scar. Finally, Simba hits his father's trap. Simba is Horus, father is Osiris, and uncle is Seto in both stories. As I watched the movie, I thought that this movie would represent the world of ancient gods at the same time. You can see this by replacing Horus in Egyptian mythology with Marduk. But if you apply Egyptian mythology to the world of gods, it would be like this. Marduk's father, Enki, was killed by his uncle, Enlil. So, Marduk killed Enlil for his revenge. Was this story really happened? This is just my imaginary hypothesis. Oddly enough, however, I realized that the contradictions I've had so far solved. For example, in Greek sculpture, Mitra straddles a bull and pierces the bull's neck with a dagger.
But why did Mitra do that? And why is such a statue a symbol of Mitraism in that religion? God is killing a bull with a dagger. Why is such a statue always placed in the center of the altar in Mitra? When I think about it, I understand that there is no such a mysterious story. It is very much mysterious, isn't it? But last night, when I saw the movie, The Lion King, and then I felt that the mystery was solved. 私とワイフは昨夜近くの劇場へ行き、ディズニー映画のライオンキングを見てきました。大変素晴らしい映画でした。で、その映画を見ながら、私はその物語がエジプト神話に出てくるオシリス、イシス、そしてホルスの話と大変よく似ていると思いました。シンバの父親は、叔父のスカーに殺されます。で、最後はシンバは父親の敵を討つという内容です。シンバはホルス、父親はオシリス、叔父はセトということになります。私はその映画を見ながら、この映画は同時に神々の世界を表現したものではないかと思いました。エジプト神話に出てくるホルスをマルドックと置き換えてみるとそれがわかります。が、エジプト神話を神々の世界にそのまま当てはめてみるとこうなります。マルドックの父親の延期は叔父のエンリルに殺された。それでマルドックは父親の敵を討つためにエンリルを殺した。と、もう一度繰り返します。マルドックの父親の延期は叔父のエンリルに殺された。それでマルドックは父親の敵を討つためにエンリルを殺した。と、そしてそれがエジプト神話の話へとつながっているというわけです。これはあくまでも私の空想的な仮説ですが、奇妙なことにそう考えると今までの矛盾が解けていくのが分かりました。例えばギリシャ彫刻の中ではミトラがお牛にまたがり、そのお牛の首に短剣を突き刺しています。が、なぜミトラはそんなことをしているのでしょうか。お牛そのものは延期を表します。エンリルではなく延期です。ミトライコール仮にマルドックの流れを汲む神と考えるならば、マルドックがお牛つまり延期を殺していることになります。そしてまた、なぜそんな像がミトラ教ではミトラ教のシンボルになっているのでしょうか。話があべこべです。さらに言えば、神が短剣を持ってお牛を殺しています。誠にもって似つかわしくない像ということになります。つまり、なぜそんな像をミトラ教ではいつも祭壇の中央に置いているのでしょうか。考えてみれば、これほど謎めいた話もありません。が、昨夜ライオンキングの映画を見ていて、その謎が解けました。広瀬林、浜松シティジャパン。もう一度最初から説明します。昨夜2019年8月9日見てきたライオンキングという映画です。これがお父さんですね。そして左側がお母さんということになります。そしてこれがおじのスカーです。そして主人公のシンバです。大変素晴らしい映画でした。で、この登場人物を順に並べてみます。ライオンキングです。お父さんのムファーサです。そしてお母さんのサラビです。そして主人公のシンバですね。そして悪役のおじのスカーです。顔に大きな傷があるからそのように呼ばれていたと考えています。で、その
話とエジプト神話とつなげてみます。オシリスですね、お父さんです。イシス、お母さんです。そしてホルス、息子ということになります。そしておじがですね、セトということになります。話の展開は全く同じです。で、今度はですね、その話と古代の神々の話とつなげてみます。延期ということになります。マルドックのお父さんです。延期の妻でもあり姉でもあるのがニンフルサグということになりますが、一応ここではニンフルサグとしておきます。つまりこれから先に述べるミトラはアナヒータの主女解体によって生まれた息子ということになっていますから、一応ここではニンフルサグとしておきます。そしてマルドックですね。そしておじにあたるのが、つまり父親の弟にあたるのがエンリルということになります。こうして並べてみるとですね、3つの物語が一致しているのがわかります。が、根拠がないわけではありません。ホルスの目です。そして目といえば延期、I am Prometheus、 プロメテウスの目ということになり、三角形はマルドックの象徴的な形であるということを私林博士は発見しました。そしてプロメテウスの目を三角形で囲んだのが現在のフリーメイソンおよびイルミナティのシンボルマークになっていることは言うまでもありません。となると、つまりこれらの話を総合すると、延期はエンリルに殺された、そこで息子のマルドックが仇を取ってエンリルを殺したということになるのでしょうか。またそんな話は私は聞いたことがありません。しかしそう考えると辻褄が合います。で、この目のマーク、そして下がミトラですね、7本の光線で描かれていて、そしてその流れがですね、現在のフリーメイソン、そしてイルミナティへとつながっているというわけです。自由の像の光線も7本になっている点に注意してください。まあ、こうして神々の世界がつながるということになります。が、ここで大きな謎にぶつかります。それがこの像ということになります。一般にはミトラは大牛にまたがり、大牛の首に短剣を突き刺しているというふうに説明されていますが、これほどまでにですね、祭壇に飾るには似つかわしくない像というのもないのではないでしょうか。つまりどこか変、どこかおかしいということになります。そこで調べてみます。この神がミトラであることには間違いありません。となると、その下の牛は何かということになりますが、シュメールで発掘された目録の中にこんな写真がありました。この3枚目のこの赤枠で囲った部分に注意してください。これはシュメールではですね、エンキブルと呼ばれています。エンキの牛という意味です。延期はメソポタミア・シュメールでは牛で表現されていました。言い換えると、お牛は延期そのものであったということになります。左が延期ブルです。そしてそのお牛にミトラがまたがって首に短剣を突き刺しています。この像だけを見るとミトラが延期を殺しているということになります。ここが重要ですから、皆さん自身の目でしっかりと確認してください。ミトラは短剣を握り、それをお牛、つまり延期の首に突き刺しています。簡単に言えばですね、息子が父親の首に短剣を突き刺しているということになります。こんなことがあるでしょうかって考えてみました。なぜかなぜかなぜかとです。
しかもこの像をミトラ教ではシンボリックな像として表現しています。なぜかなぜかなぜかとです。そこで私は発想を逆転してみました。つまりミトラはお牛の首に短剣を突き刺しているのではなく、お牛から短剣を抜いて、そしてお牛の命を救っているのだとです。現在地球人口の70億人のうち69億9999万9999人の人は短剣を突き刺していると考えていますが、私はそうではなくてその真逆、ミトラはお牛から短剣を抜き出している、つまりお牛の命を救っていると判断したわけです。その証拠にミトラの顔を見てください。穏やかで優しく落ち着いた顔をしています。とてもお牛を殺している顔には見えません。そして向かって右の左腕を見てください。これはお牛を引き上げているという絵ではなくて、頭の上に優しく腕を置いているように見えます。力が入っていません。そして短剣を持っている右腕もですね、力が入っていません。つまりミトラはお牛から短剣を抜き刺しているところということになるのではないでしょうか。またそういう像であるならば、ミトラ教においてですね、この像がつまりはシンボリックな象徴的な像になっているという理由も理解できるということになります。繰り返しますが、ミトラはお牛、つまり延期を殺しているのではなく、蛇とサソリとそして短剣を刺されて死にそうになっているお牛、つまり延期をミトラが救っているということになります。またそういう彫刻であるなら、祭壇の中央に飾ってミトラを信仰していたとしても何らおかしくないということになります。つまり私こそが延期の命を救った神なんですよとです。 Bye for now.
Logical evidence is a sound reasoned argument or conclusion based on fact, research, and other forms of evidence. Logical evidence, which is one of types of evidence, is often used to prove or disprove an idea and claim using logic. In most cases,Deductive reasoning may be used to come to a conclusion to provide logical evidence, but it is evidence itself in case when we prove the existence of God. Here is one example. Pablo Picasso painted a masterpiece which he'd never be able to paint without knowing the secret of Leonardo da Vinci.But why could he do it? By solving the mystery, we can logically prove the existence of God. 論理的証拠という言葉があります。事実や研究結果、あるいは他のさまざまな方法で得られたことをもとにして、合理的な結論を論理的に導く方法を言います。つまり論理的証拠というのはそれ自体が一つの証拠であり、論理を使って一つの考えや主張を証明したり、あるいは逆に否定したりすることを言います。多くの場合、特に神の存在を証明するような場合には、推論を積み重ねながらそれを論理的証拠へと結びつけていけます。ここに一つの例があります。あのパブロ・ピカソはダ・ヴィンチの絵に隠された秘密を知ることなしには絶対に描けなかった大作を書き残しています。なぜパブロ・ピカソはその大作を書くことができたのか。私たち人間はその謎を解くことによって神の存在を論理的に証明することができます。広志林、浜松シティ、ジャパン。
ビデオダイアリー September 6, 2021 by Hiroshi Hayashi, Hamamatsu City, Japan. ビデオ日誌2021年9月6日、6日、林ひろしです。こんにちは。今日はですね、一つの巨大な謎が解けたという意味でね、私にとっては大変記念すべき日ということになりました。まさに巨大な謎です。つまり人類史そのものをですね、ひっくり返すような大きな謎解きといいますか、そのような謎が解けたということです。まあ、それについてね、話す前に少し外堀を埋めなければなりません。古代においてですね、まあ、つまりは神々の抗争事件というのはですね、頻繁に起きていたということですね。抗争事件が頻繁に起きていたということです。ただ時間的なスパンはですね、人間のそれとはかなり違います。つまり人間の場合はですね、大きな事件というのがそれこそ1年単位、10年単位、100年単位で起きていますが、神々の世界においてはですね、それが例えば200年単位、300年単位、1000年単位で起きているということです。そのあたりのことをですね、少しと言いますか、理解していないとですね、なかなか神々の構想
あるいは抗争事件というものをですね、理解できないということになります。で、今ちょうどご覧いただいていますけれども、この神々の構図の系図の中でね、最も大きな2つの事件というのは、エンリルの息子のネルガルがですね、延期、つまりエア延期、プロメテウスを殺害しているという点です。それから下の方に出てきましたけれども、ウツ・シャマー・シュがですね、その妹にあたるイナンナ・マリアによって殺害されているという点です。まあ、こうした血生臭い事件がですね、神々の世界で起きていたということですよね。で、ネルカルが延期エアプロメテウスを殺したという証拠はですね、つまりはギリシャ彫刻のあのミトラ像にあるということになります。ミトラ像ですよね。ミトラが雄牛にまたがって、雄牛の首から短剣を抜いています。一般にはミトラが雄牛の首にですね、短剣を刺して殺しているというふうに理解され、またそのように皆さんも思っていらっしゃると思います。あれは思っていらっしゃったと思います。しかし事実はその真逆ですよね。つまりあのミトラ像で表現されているミトラと雄牛というのはですね、ミトラと延期ブルですよね。メソポタミアでは延期のことをブル、雄牛と呼び、ブルのことを、まあ、ブルを持ってですね、延期の代名詞としていました。そのことはですね、12星座を見れば皆さんにも理解していただけると思います。はい。まあ、ともかくもですね、雄牛イコール延期ですよね。その雄牛の首に短剣が刺されているということはですね、象徴的に神が殺されているということを示します。ギリシャ神話においてはですね、神でも殺されることがあります。ギリシャ神話によればですね、首を切られるか、あるいは心臓をえぐられるか、そのどちらかの場合のみ神も死を迎えるということですね。つまりミトラ像に表現されている雄牛はですね、心臓を、まあ心臓はともかくね、首を切られているということですね。そしてあの雄牛は生き耐えようとしているわけです。その雄牛の首のに刺された短剣をですね、ミトラ、私はそのミトライコールアポロセットを取ってますけども、バイ・ハヤシ・ヒロシですけども、ミトラがですね、雄牛から短剣を抜いているイコール、ミトラはエア延期プロメテウスの命を救っているということになるわけです。ではその雄牛が誰に殺されたかというとですね、ネルガルです。その証拠がですね、その雄牛の腹を見ていただければわかります。腹ですよね。その雄牛の、まあ、陰嚢の部分にはサソリ、それから蛇、それから犬が表現されています。ネルガルの三点ペットというのはですね、そのサソリ、蛇、犬なんですよね。ですからネルガル像にはですね、サソリ、蛇、犬が表現されています。つまりネルガルはその三点ペットって言いますかね、三つのペットを使って延期を倒したというわけです。そして極めつけはですね、その雄牛の首に短剣が突き刺されています。でその短剣は誰のものかということなんですけども、これも新しい発見なんですけども、その短剣の、まあ、絵のところにですね、ある人物の顔が表現されているのがあります。まあ、みんなミトラ像たくさん出てる、まあ、3、4体出てるんですけどもね、そのうちの1体、特に精緻な精巧で精巧なですね、いわゆる彫刻で作られているそのミトラ像の短剣の絵のところにはですね、顔が表現されています。その顔とですね、これまた大変興味深いことなんですけども、16世紀の、バザーリの描いた絵の中に表現されている延期の顔と、あ、ごめんなさい、エンディルの顔とですね、一致します。まあ、ともかくそれは今度までゆっくりと証明しますが、ともかくも一致するわけです。こうしてミトラの首に短剣が突き刺されている、そしてその、まあ、その雄牛を攻撃したのはネルガルであるということになるわけです。そのネルガルというのはですね、エンリルの息子です。エンリルの息子がネルガルです。火星の神エンリルの息子ネルガルということになるわけですよね。で、例えばジュピターというのはマルドックが支配しています。そういうふうに決まってたわけですよね。で、金星はイナンナ・シュタール
ということになっていたわけですよね。まあ、そういうふうにメソポタミアでは、ミアではですね、それぞれの神がそれぞれの惑星を惑星の支配者であったというふうに表記されています。ともかくもネルガルがプル、オウシプル、すなわちエンキを殺害したということになるわけです。ところがですね、エンリルの息子といえどもですよ、ネルガルの、まあ、その息子なんですけども、息子にはですね、叔父にあたるエンキ、第一天使のエンキを殺す度胸も立場にもなかったわけですよね。ですから当然ネルガルの裏にはエンリルがいたということになるわけです。ここが重要なんですよね。つまりネルガルによってあの大石は殺されたということを象徴的にサソリ、ヘビ、犬で表してますけども、実際に手を下して命令したのは当然エンリルということになるわけです。ここで話がつながるわけですよね。いいですか。第一天使であったエンキは殺されます。その様子を表したのがミトラ像ということになります。あのミトラ像はミトラが大石を神に捧げる生贄をの大牛を殺しているのではありません。あのミトラ像は大牛であるエンキやプロメテウスの命を救おうとしているところです。その証拠に皆さんもじっくりとあのミトラ像をご覧になってください。手に力が入っていません。牛というのはですね、大変皮が厚いんですよね。まあ、ズボンのベルトにもなるぐらいでしてね、簡単に短剣など突き刺さるような皮ではないんです。つまり逆なんですね。それから手に力が入っていない、全体、体全体に力が入っていない。そしてミトラの顔はですね、力を入れて大石を殺している顔ではありません。優しくも穏やかで、そして悲しげです。どこか悲しげです。つまりあのミトラはですね、怒りに狂って大石を殺しているのではなくて、逆、真逆、大石の命を救っているということなんですね。そこに気がつけばですね、次の謎が解けるわけです。つまり大牛はネルガルによって殺された、その命を救おうとしているのがミトライコールアポロということになるわけです。ギリシャ神話のアポロです。でそのネルガルを支持していたのがエンリルということになるわけですよね。つまりラム族の、ラム族は、次男ということになってますけども、ラム族にすれば最も重要なアヌ王の息子ということになるわけです。一方、そのマルドックはですね、その一応アヌ王は11代ニビル王ということになるわけですけども、第10代がですね、の息子ということになるわけですけどもね、その10代11代という数字はあるヨーロッパの方から教えていただいただけでしてね、私の方では確認が取れていません。つまりサーペント族、竜族ってことになるわけです。アラル王ですよね。だから10代が一応アラル王で、11代がアヌ王ってことになるわけですけども、それも派閥って言いますかね、 系統は別としてですね、ともかくも、エア・エンキ・プロメテウスは、サーペント族であり、そしてラム族であるエンリルに殺されたということになるわけです。ここが重要なんですね。どうして重要かというとですね、第一天使であったエンキ、エア、プロメテウスがですね、叔父、つまりその息子のマルドックから見ればですね、叔父のエンリルに殺されたということになるわけです。ここで大切なことはですね、マルドックに視点を置いていただきたいんですけども、マルドックから見るとですね、自分の父親が弟、叔父のエンリルに殺されたということになるわけです。もう一度繰り返しますね。ここをしっかりと頭に入れていただきたいと思います。これから巨大な謎が解くって言いますかね、解けるその基盤になりますから。もう一度言いますよ。マルトックに視点を置いてください。マルトックはプロメテウス、エア、エンキの息子です。いいですね。そのマルトックから見ると、自分の父親のエンキがですね、そのエンキの弟の叔父のエンリルに殺されるわけです。で話がここから始まるわけですけども、この話と全く同じ話がエジプト神話ということになるわけです。ホルスいますよね。そのホルスの父親が、いいですか、弟叔父のセトに殺されるわけです。で母親も奪われるわけですよね。
で、ただギリシャ神話の方ではそのマルドックの母親がですね、そのままエンリルの方に奪われるって話は今のところ私は確認してません。ともかくも自分の父親が叔父に殺されて王座を奪われるという意味においてね、つまり古代メソポタミアの神々の系図の内容とギリシャ神話の神々の系図と関係、構想、試験構想内容がですね、一致するということです。これも私証明しました。まあ、ちょうどね、今この背景に そのような動画を流してますから、皆さんにもご覧いただけると思います。まあ、ちょうどね、出ているのはネルガルです。で、大変興味深いことに、この右のね、モナリザの絵の背景にも、犬と蛇とサソリが表現されています。つまり、このモナリザという人物は、ネルガルを表現しているということになります。ちょっと話はついで、まあ、変わりますけども、あのダヴィンチなる画家を通して、まあ、発表された絵画はですね、つまり逆転してるんですね。つまりその邪神、ネルガルは邪神ですよ、人間のつまり創造主である英雄であるエア・エンキ・プロメテウスを殺害してるんですから、私は邪神と位置づけました。その邪神であればあるほど美しい女性の姿で描いているということですね。これはその絵を描いた元の神の、まあ、ある種の皮肉なのかもしれません。ともかくもモナリザというあの人物は誰かというとネルガルであるということになるわけです。右上にサソリが表現されていると私林浩司は判断しました。つまりここにモナリザというのはですね、ネルガルを表現したということになるわけです。そしてモナリザというのはマーザイオン、火星の永遠の神のアナグラムであるということですね。バイ林浩司ということにつながっていくわけです。ともかもこのようにしてモナリザの謎が解けたわけですけども、それが今日のテーマではありません。これも大きな謎だったんですよ、まあ、さらに巨大な謎が解けたということですね。でもう一度おさらいしておきますけども、いいですか、ここが重要ですよ。マルドックの立場から見れば、自分の父親のエア・エンキ・プロメテウス、王座ですよね、地球の王であったそのプロメテウスが弟おじのエンリルによって殺されるわけです。そして王座を奪われるわけです。こういう関係ですね。それからエジプト神話においてはですね、ホルスの父親のオシリスがですね、おじ弟のセトによって殺されるわけです。その様子は、まあ、例えばですね、ライオンキングなどに、まあ、その映画として表現されているわけです。手塚治虫氏もですね、同じテーマで、まあ、コミックを書き上げています。まあ、それは余談です。で、ここからが今日次のステップへと進んだということになるわけですけども、1500年の初めですよね、そのような1500年を挟んで、そのような、まあ、その絵画がですね、表現されたということになるわけですけども、それからちょうど100年ですよね、まあ、ある人物が今度は遠くてますかね、地球上で考えれば隣なんですけども、イギリスに生まれます。それがシェイクスピアだということです。そのシェイクスピアについてですけども、あちこちの方向からですね、シェイクスピアはつまりは神に指導されていたということを私は証明してその事実を、まあ、皆さんにご覧ずっといただいてきました。で、その中の例えばね、一つの組織として一般的にはですよ、フラターニティという組織がですね、シェイクスピアによって立ち上げられたというのが一般説になっています。現在そのフラターニティというのはですね、フリーメイソンの改革団体になっています。で、フラターニティという組織がですね、全世界で大学を作ったり、それからカレッジを作ったり、まあ、教育に、まあ、かつ教育部門で主に活躍しているわけですけども、そのフラターニティですけども、これも余談ですけども、私が1970年に投入したカレッジはそのフラターニティの組織が、まあ、寄付し設立したカレッジです。まあ、そこの33号室に私はいました。33というのはフリーメイソンにおいても最重要の数字です。まあ、それは現在流の解釈ということになりますけれども、まあ、これは大変ラッキーであり、まあ、幸運であり、まあ、偶然の一致ということになるわけですけれども、それも今日のテーマではありません。ともかくもシェイクスピアという人を調べていくとですね、もうとにかく謎だらけ、謎だらけ、謎だらけ、つまりその
謎を一括りで全て解決するためにはですね、もうシェイクスピアは神によって指導されていたというふうに考えるしかないわけです。で、そのシェイクスピアがですね、皆さんご存知のように、まあおびただしい数の戯曲を書き上げています。最も代表的なのがハムレットですよね。それから嫉妬が時にね、悲劇を起こすと、起こすをテーマにしたオセロがありますね。それから、まあ、壮大なそのスケール、まあ、これほど壮大な話はないと思われるのがリア王です。大変な戯曲ですね。それから同じように、まあ、下克上がテーマになっているマクベス、ご存知ですか。それから、まあ、シェイクスピアの戯曲の中でも珍しいドタバタ劇、まあ、ハッピーエンドで終わるのが、これはまあ例外的にね、ハッピーエンドで終わるのが夏の夜の夢。それから、まあ、ちょっとね考えさせられる戯曲といえば、親友のためにね、まあ、あるものを担保にして、まあ、話は進んでいくというヴェニスの商人ですよね。さらに、大作であるヘンリー6世というのもあります。さらに同じような部類に属するのがリチャード3世などなどがあるわけです。つまりですね、ここで一つ重要なその前提ということになるわけですけども、ダ・ヴィンチはですね、まあ、絵画を通して神の世界を私たちに、まあ、メッセージとして残したということになります。モナ・リザの背景には火星の風景、パノラマ風景が描かれていました。で、ここだけで終わりますとね、こじつけ論になってくるわけですけども、時代はずっと下って1937年ですよね。あのパブロ・ピカソがゲルニカを発表します。ゲルニカです。戦場のゲルニカを表現した、まあ、そのゲルニカであるというふうに現代まで理解されていました。がしかし、私林浩司はあのゲルニカの謎を解くことができました。つまりゲルニカは戦場のゲルニカを描いたものではなくて、神々の世界を描いた神々のね、オールソーランズ、一覧図であるということを発表しました。私林浩司が発表したわけでして、2012年以前にはその事実を誰も知りませんでした。そしてそのゲルニカの中にはダ・ヴィンチの絵の構図と全く同じものが3箇所あります。その3箇所についてもこの500年間誰も気がつきませんでした。つまりこうして謎、謎、謎がですね、一つずつ解けていって、そして土台ができてきたということになるわけです。ここが重要ですよ。パブロ・ピカソのあの絵はパブロ・ピカソという人間が描いたものでは絶対にありません。なぜならば、パブロ・ピカソが知るよしもない事実がその絵の中に書き込まれていたからです。ここが重要です。そしてパブロ・ピカソなる芸術家を通してゲルニカという絵画が発表されましたが、あのゲルニカという絵画は、つまりは戦場のゲルニカを描いたものではなくて、つまりは神々のオールスキャスト、総一覧図であったということです。いいですね。つまりそのような形でパブロ・ピカソを指導したその上の神は、パブロ・ピカソを通して、そしてゲルニカを通して神々の世界を描いたということです。そしてもう一つ時代をですね、ダ・ヴィンチの時代に戻りますけれども、ダ・ヴィンチの時代においては、今度はその上の神はダ・ヴィンチ、ミケランジェロ、ラファエロ、ね、シノレッティ、まあ、アンドレ・デル・ベロッキョもその中に含まれますけれども、バザーリの絵の一部も含まれますね。もう要するに神の、まあ、そのある意味で愛する人形、あるいはメッセンジャーとして、まあ、そうした絵画を残しながら神々の世界を描いたわけです。つまり上の神はですね、そうした操り人形である芸術家を通して神々の世界を直接人間に教えた、イコール神と人間の壮大な人間史、地球史というものを人間に残したということになるわけです。となるとシェイクスピアはどうかということになってくるわけです。1616年に亡くなりますけどもね、1616と6で7、77イコールキリストということになるわけです。そのキリストは誰か。それはミケランジェロが書いたカッシーナの戦いの中の775027という数字がその謎を解くヒントになりました。キリストというのはね、聖書でいうところのカインなんだよという意味になるわけですよね。ともかくも
1616年にシェイクスピアは亡くなるわけです。そのシェイクスピアが何を私たちに残したかということなんです。ここが重要です。シェイクスピアは私たち人間に何を残したかということになるわけです。言うまでもなく数多くの戯曲になるわけですね。その中の一つが先ほど言いましたハムレットということになるわけです。三大悲劇の一つ、最も有名な戯曲、皆さんも他の戯曲のことは知らなくてもハムレットとロミオとジュリエット、ロミオとジュリエットはね映画になったこともありましてよく知られてますけれども、ハムレットを知らない人はいないと思います。で、先ほど言いましたようにダヴィンチの流れ、パブロ・ピカソの流れから考えるとですね、なぜシェイクスピアがシェイクスピアなのか、もっと言えば人間にとってシェイクスピアとは何なのかということになってくるわけです。シェイクスピアとは何なのかということになりますと戯曲ということになるわけです。そうしますとその戯曲がですねの内容がですね、つまり重大な重要な意味を持つということになってくるわけです。これがですね、昨日今日私が解けた最近では最も大きなと言いますか、今までの積み重ねの中のその頂点に立つ謎ということになります。つまりシェイクスピアが書いた戯曲というのはですね、裏を返して言うと神々の構想事件そのものをですね内側から描いた戯曲、内容、記録、歴史ということになるわけです。えというふうに思われるかもしれませんけれども、例えばハムレットを取り上げてみます。ハムレットの冒頭部分をですねこれから紹介します。こうあります。デンマーク王が急死し、デンマークの王が死んだんですね。で、その王の弟、ここが重要ですよ、王の弟クローディアスがデンマーク王妃と再婚して、つまり王が亡くなったわけですよね。そこで弟のクローディアスがデンマーク王と王妃、その奥さんとですね再婚して、そしてデンマーク王となるわけです。いいですか。デンマーク王が急死したんで、王が亡くなったわけですね。その王の弟のクローディアスがですね、その王の妻と未亡人になったわけですけども、その妻と結婚して、デンマーク王妃と結婚して、そしてその弟のクローディアスがデンマーク王となりました。さてそこで登場するのがハムレットです。いいですか。デンマーク王の息子がハムレットです。そして母親がいたわけですね。ところがデンマーク王は急死するわけです。で、そのデンマーク王が急死した後、弟の王の弟のクローディアスがその、ハムレットから見れば自分の母親と結婚再婚して、そしてデンマーク王となって王座を取るわけです。この話とエジプト神話の話と一致しているのが分かりますか。つまりハムレットがホルスになるわけです。そしてメソポタミア神話のマルドゥクとなるわけです。そして、ここからがですねドラマが展開するわけですけども、そのハムレットはですね獅子の亡霊を見るわけです。そしてその亡霊の中でね獅子が言うわけですよ、ね、ハムレットは城壁に戦王、つまりお父さんですね、亡霊が現れるという話を聞き、実際に会ってみることにしたと。つまり城にねそのお父さん戦王、先代のね王がの亡霊が現れという噂が出るわけです。そこでハムレットがそこへ行くわけです。すると父の霊が現れ、こうハムレットに告げるわけです。自分の死はクローディアス、ハムレットから見れば弟おじいですよね、自分の死はクローディアスによる毒殺であった、父の仇を取れって、その父の言う霊がですねハムレットに、そのように告げるわけです。そこでハムレットはですねいろいろ考えてドラマが展開していくわけですけども、最後はですね皆死んでしまうという大悲劇に
まあ、結末として、まあ、落ち着くというよりも、まあ、話のハムレットのストーリーはそういうふうになって展開していくわけです。ここで皆さんもうお分かりですね。つまりここでですね、先ほど言いましたエジプト神話の内容、それから私が別の枠で説いてきたネルガルがですね、エア延期プロメテウスを殺害した、この謎も私が2012年以後に解いたわけですから、それ以前にそれを知っていた人は絶対に誰もいません。この2000年間誰もそれに気がつかなかったんですね、という話と内容的に一致するということになるわけで、つまりハムレットに表現、まあ、ハムレットを通して表現されているその世界というのはまさに神々の構想の様子、構想事件、その内幕を暴いた話ということになるわけです。これで私たちにとってシェイクスピアとは何だったのか、シェイクスピアが書いた戯曲とは何だったのかということが分かったということです。もちろん話の物語として描いてありますから、物語として描いてますから正確ではないと思います。例えばですね、皆さんが小説あるいは戯曲を書くときにはですね、もうどこかで自分の体験というものを織り込んでいくわけです。それはもう常套手段であり普通のことであり当たり前のことなんですね。ところがシェイクスピアという人間を取り上げてみると、あのシェイクスピアが書き上げた戯曲の中にはシェイクスピア個人の思い、経験、そういった場所が、ま、そういうことは全くないんですね。極めて完成された、まあ、そうしたその、まあ、このシェイクスピアの関して言えば王を中心とした世界におけるドラマ構想を描いたものだということですよね。で、一般にはおかしいというふうに言われてますけれども、じゃあシェイクスピアを書いた、その戯曲を書いた人がその上の神であったとするならば何もおかしくないわけです。つまりその戯曲を書いた神がですね、自分の経験した様子、ドラマ、そういった心の変遷、内容、構想事件、まあ、それにまつわるね、その何て言いますか、その心のね、まあ、もし精神的なそのまあ、な葛藤のようなものをですね、つまりそれをそのまま表現していたとしてもおかしくないわけです。ただ物語のストーリーの柱だけはどうしても同じになってくるわけですよね。そのどうしても同じになってくるという部分がですね、ハムレットの中に表現されている話と一致するということになるわけです。いいですか。ということはハムレットで表現されている話の骨子というのはですね、延期がですね、弟のエンリル、そしてエンリルの命を受けた息子のネルガルによって殺されたということなんですね。そしてマルドックはその自分の父親が殺されるということを経験し、そしてその叔父であるエンリルに対して復讐を誓うという立場になるわけです。このストーリーの展開の仕方と、いいですか、ハムレットの中に表現されているストーリーの展開が一致しているということです。つまりハムレットはただ単なる創作的な、つまりは空想における戯曲ではなくて、神々の世界をそのまま表現したドラマであったということになるわけです。これでハムレット、それを書いたシェイクスピアと言われてますけども、その上の神の存在といいますか、輪郭がはっきりとしてくるということです。そしてその内容はエジプト神話の内容と一致するということです。つまりシェイクスピアとは何なのか、誰なのか、何のために神の召使いとなり操り人形となってこの世にいたのか、その理由がこれで皆さんにもお分かりいただけたと思います。つまりシェイクスピアを通して神は自分の構想事件、その構想事件にまつわる諸々の心の葛藤、変遷、まあいろんなものがあったと思いますね。まさに苦悩ですよね、アガニーですね。それをですね、戯曲の中に散りばめて表現して、そして後世の私たちのような人間に、つまり未来の人間にそれを残したということになります。つまりシェイクスピアとは何であったのかという答えがですね、その戯曲の中にあったということです。繰り返しになりますが、このパターンは神とダヴィンチの関係、神とパブロ・ピカソの関係、そして
神とシェイクスピアの関係と一致するということです。つまり常に神はですね、人間世界の近くにいて、そしてさまざまな形で私たち人間に神と人間の関係を、ある時には絵画として、ある時は彫刻として、ある時は文章として、そしてある時はまた絵画として私たちに残したということです。またそういう視点で考えるとですね、シェイクスピアの戯曲というものがですね、どんなものであったかということが皆さんにも理解していただけると思います。これが皆さんに今日お伝えできる、まあ、最近にないって言いますかね、最近私がいろんな謎解きをして発見してきましたけども、最も大きな謎と謎解きへとつながっていきました。そして結論的に皆さんに申し上げることができることが今あるとすればですね、シェイクスピアが書いたと言われている戯曲は、つまりは神々の構想事件そのものを表現した。もちろん出演の、ね、登場人物などは名前が書いてありますけども、例えばハムレットに関して言えばですね、デンマーク王となっています。まあ、そのようなアレンジは当然してありますけども、その内容中身はですね、つまりは神々の世界を描いたものだということです。で最後に一言、ではロミオとジュリエットは誰を表したかということですね。ロミオとジュリエットは誰か。私はロミオというのはシャマーシュイエスであると判断しています。まだ直接的な証拠は見つかっていませんけども、シャマーシュイエスだと思います。じゃあジュリエットは誰か、言うまでもなくベタニアのマリアということになります。つまりお互いの愛ですよね、それから愛を中心とした悲劇というものの内容がですね、シャマーシュイエスとベタニアのマリアのが経験した悲劇と一致しているということです。立場も構図も同じだということですね。そして最後はまあね、皆さんご存知のようにロミオもジュリエットも非業の死を、まあ、迎えるということになりますということですね。まあ、つまりこのような形でシェイクスピアの戯曲の謎を解くことができました。では今日はこれで失礼します。バイ。これと結びつけていきます。ここに一つの例があります。あのパブロ・ピカソはダ・ヴィンチの絵に隠されて
Last night, my wife and I went to a nearby theater and enjoyed a film, The Lion King, which is an American animated musical film produced by Walt Disney Feature Animation. It was a great movie. Then, while watching the movie, I thought the story was very similar to the story of Osiris, Isis, and Horus in Egyptian mythology. In the film, Simba's father is killed by his uncle Scar. Finally, Simba hits his father's trap. Simba is Horus, father is Osiris, and uncle is Seto in both stories. As I watched the movie, I thought that this movie would represent the world of ancient gods at the same time. You can see this by replacing Horus in Egyptian mythology with Marduk. But if you apply Egyptian mythology to the world of gods, it would be like this. Marduk's father, Enki, was killed by his uncle, Enlil. So, Marduk killed Enlil for his revenge. Was this story really happened? This is just my imaginary hypothesis. Oddly enough, however, I realized that the contradictions I've had so far solved. For example, in Greek sculpture, Mithra straddles a bull and pierces the bull's neck with a dagger. But why did Mithra do that? And why is such a statue a symbol of Mithraism in that religion? God is killing a bull with a dagger. Why is such a statue always placed in the center of the altar in Mithra? When I think about it, I understand that there is no such a mysterious story. It is
very much mysterious, isn't it? But last night, when I saw the movie, The Lion King, and then I felt that the mystery was solved. 私とワイフは昨夜近くの劇場へ行き、ディズニー映画のライオンキングを見てきました。大変素晴らしい映画でした。で、その映画を見ながら、私はその物語がエジプト神話に出てくるオシリス、イシス、そしてホルスの話と大変よく似ていると思いました。シンバの父親は叔父のスカーに殺されます。で、最後はシンバは父親の敵を討つという内容です。シンバはホルス、父親はオシリス、叔父はセトということになります。私はその映画を見ながら、この映画は同時に神々の世界を表現したものではないかと思いました。エジプト神話に出てくるホルスをマルドックと置き換えてみるとそれがわかります。が、エジプト神話を神々の世界にそのまま当てはめてみるとこうなります。マルドックの父親の延期は叔父のエンリルに殺された。それでマルドックは父親の敵を討つためにエンリルを殺した。と、もう一度繰り返します。マルドックの父親の延期は叔父のエンリルに殺された。それでマルドックは父親の敵を討つためにエンリルを殺した。と、そしてそれがエジプト神話の話へとつながっているというわけです。これはあくまでも私の空想的な仮説ですが、奇妙なことにそう考えると今までの矛盾が解けていくのが分かりました。例えばギリシャ彫刻の中ではミトラがお牛にまたがり、そのお牛の首に短剣を突き刺しています。が、なぜミトラはそんなことをしているのでしょうか。お牛そのものは延期を表します。エンリルではなく延期です。ミトライコール仮にマルドックの流れを汲む神と考えるならば、マルドックがお牛つまり延期を殺していることになります。そしてまた、なぜそんな像がミトラ教ではミトラ教のシンボルになっているのでしょうか。話があべこべです。さらに言えば、神が短剣を持ってお牛を殺しています。誠にもって似つかわしくない像ということになります。つまり、なぜそんな像をミトラ教ではいつも祭壇の中央に置いているのでしょうか。考えてみれば、これほど謎めいた話もありませんが、昨夜ライオンキングの映画を見ていて、その謎が解けました。広瀬林、浜松シティジャパン。もう一度最初から説明します。昨夜2019年8月9日見てきたライオンキングという映画です。これがお父さんですね。そして左側がお母さんということになります。そしてこれが叔父のスカーです。そして主人公のシンバです。大変素晴らしい映画でした。で、この登場人物を順に並べてみます。ライオンキングです。お父さんのムファーサです。そしてお母さんのサラビです。そして主人公のシンバですね。そして悪役の叔父のスカーです。顔に大きな傷があるからそのように呼ばれていたと考えています。で、その話とエジプト神話とつなげてみます。オシリスですね、お父さんです。イシス、お母さんです。そしてホルス、息子ということになります。そしておじがですね、セトということになります。話の展開は全く同じです。で、今度はですね、その話と古代の神々の話とつなげてみます。
延期ということになります。マルドックのお父さんです。延期の妻でもあり姉でもあるのがニンフルサングということになりますが、一応ここではニンフルサングとしておきます。つまりこれから先に述べるミトラはアナヒータの主女解体によって生まれた息子ということになっていますから、一応ここではニンフルサグとしておきます。そしてマルドックですね。そしておじにあたるのが、つまり父親の弟にあたるのがエンリルということになります。こうして並べてみるとですね、3つの物語が一致しているのがわかります。が根拠がないわけではありません。ホルスの目です。そして目といえば延期、 I am Prometheus、 プロメテウスの目ということになり、三角形はマルドックの象徴的な形であるということを私林博士は発見しました。そしてプロメテウスの目を三角形で囲んだのが現在のフリーメイソンおよびイルミナティのシンボルマークになっていることは言うまでもありません。となると、つまりこれらの話を総合すると、延期はエンリルに殺された。そこで息子のマルドックが仇を取ってエンリルを殺したということになるのでしょうか。またそんな話は私は聞いたことがありません。しかしそう考えると辻褄が合います。でこの目のマーク、そして下がミトラですね。7本の光線で描かれていて、そしてその流れがですね、現在のフリーメイソン、そしてイルミナティへとつながっているというわけです。自由の像の光線も7本になっている点に注意してください。まあ、こうして神々の世界がつながるということになります。がここで大きな謎にぶつかります。それがこの像ということになります。一般にはミトラは大牛にまたがり、大牛の首に短剣を突き刺しているというふうに説明されていますが、これほどまでにですね、祭壇に飾るには似つかわしくない像というのもないのではないでしょうか。つまりどこか変、どこかおかしいということになります。そこで調べてみます。この神がミトラであることには間違いありません。となるとその下の牛は何かということになりますが、シュメールで発掘された目録の中にこんな写真がありました。この3枚目のこの赤枠で囲った部分に注意してください。これはシュメールではですね、エンキブルと呼ばれています。延期の牛という意味です。延期はメソポタミア・シュメールでは牛で表現されていました。言い換えるとお牛は延期そのものであったということになります。左が延期ブルです。そしてそのお牛にミトラがまたがって首に短剣を突き刺しています。この像だけを見るとミトラが延期を殺しているということになります。ここが重要ですから、皆さん自身の目でしっかりと確認してください。ミトラは短剣を握り、それをお牛、つまり延期の首に突き刺しています。簡単に言えばですね、息子が父親の首に短剣を突き刺しているということになります。こんなことがあるでしょうかって考えてみました。なぜかなぜかなぜかとです。しかもこの像をミトラ教ではシンボリックな像として表現しています。なぜかなぜかなぜかとです。そこで私は発想を逆転してみました。つまりミトラはお牛の首に短剣を突き刺しているのではなく、お牛から短剣を抜いて、そしてお牛の命を
救っているのだとです。現在地球人口の70億人のうち69,999,999人の人は探検を突き刺していると考えていますが、私はそうではなくてその真逆、ミトラはお牛から探検を抜き出している、つまりお牛の命を救っていると判断したわけです。その証拠にミトラの顔を見てください。穏やかで優しく落ち着いた顔をしています。とてもお牛を殺している顔には見えません。そして向かって右の左腕を見てください。これはお牛を引き上げているという絵ではなくて、頭の上に優しく腕を置いているように見えます。力が入っていません。そして短剣を持っている右腕もですね、力が入っていません。つまりミトラはお牛から短剣を抜き刺しているところということになるのではないでしょうか。またそういう像であるならば、ミトラ教においてですね、この像がつまりはシンボリックな象徴的な像になっているという理由も理解できるということになります。繰り返しますが、ミトラはお牛、つまり延期を殺しているのではなく、蛇とサソリとそして短剣を刺されて死にそうになっているお牛、つまり延期をミトラが救っているということになります。またそういう彫刻であるなら、祭壇の中央に飾ってミトラを信仰していたとしても何らおかしくないということになります。つまり私こそが延期の命を救った神なんですよとです。 Bye for now.
Logical evidence is a sound reasoned argument or conclusion based on fact, research, and other forms of evidence. Logical evidence, which is one of types of evidence, is often used to prove or disprove an idea and claim using logic. In most cases,Deductive reasoning may be used to come to a conclusion to provide logical evidence, but it is evidence itself in case when we prove the existence of God. Here is one example. Pablo Picasso painted a masterpiece which he'd never be able to paint without knowing the secret of Leonardo da Vinci.But why could he do it? By solving the mystery, we can logically prove the existence of God. 論理的証拠という言葉があります。事実や研究結果、あるいは他のさまざまな方法で得られたことをもとにして、合理的な結論を論理的に導く方法を言います。つまり論理的証拠というのはそれ自体が一つの証拠であり、論理を使って一つの考えや主張を証明したり、あるいは逆に否定したりすることを言います。多くの場合、特に神の存在を証明するような場合には、推論を積み重ねながらそれを論理的証拠へと結びつけていけます。ここに一つの例があります。あのパブロ・ピカソはダ・ヴィンチの絵に隠された秘密を知ることなしには絶対に描けなかった大作を書き残しています。なぜパブロ・ピカソはその大作を書くことができたのか。私たち人間はその謎を解くことによって神の存在を論理的に証明することができます。広志林、浜松シティ、ジャパン。
ビデオダイアリー September 6, 2021 by Hiroshi Hayashi, Hamamatsu City, Japan. ビデオ日誌2021年9月6日、6日、林浩司です。こんにちは。今日はですね、一つの巨大な謎が解けたという意味でね、私にとっては大変記念すべき日ということになりました。まさに巨大な謎です。つまり人類史そのものをですね、ひっくり返すような大きな謎解きといいますか、そのような謎が解けたということです。まあ、それについてね、話す前に少し外堀を埋めなければなりません。古代においてですね、まあ、つまりは神々の抗争事件というのはですね、頻繁に起きていたということですね。抗争事件が頻繁に起きていたということです。ただ時間的なスパンはですね、人間のそれとはかなり違います。つまり人間の場合はですね、大きな事件というのがそれこそ1年単位、10年単位、100年単位で起きていますが、神々の世界においてはですね、それが例えば200年単位、300年単位、1000年単位で起きているということです。そのあたりのことをですね、少しと言いますか、理解していないとですね、なかなか神々の抗争あるいは抗争事件というものをですね、理解できないということになります。で、今ちょうどご覧いただいてますけども、この神々の構図の系図の中でね、最も大きな2つの事件というのは、エンリルの息子のネルガルがですね、延期、つまりエア延期、プロメテウスを殺害しているという点です。それから下の方に出てきましたけども、ウツ・シャマー・シュがですね、その妹にあたるイナンナ・マリアによって殺害されているという点です。まあ、こうした血生臭い事件がですね、神々の世界で起きていたということですよね。で、ネルガルが延期、エア、プロメテウスを殺したという証拠はですね、つまりはギリシャ彫刻のあのミトラ像にあるということになります。ミトラ像ですよね。ミトラがお牛にまたがって、お牛の首から短剣を脱いでいます。一般にはミトラがお牛の首にですね、短剣を刺して殺しているというふうに理解され、またそのように皆さんも思っていらっしゃると思います。あれは思っていらっしゃったと思います。しかし事実はその真逆ですよね。つまりあのミトラ像で表現されているミトラとお牛というのはですね、ミトラと延期ブルですよね。メソポタミアでは延期のことをブル、お牛と呼び、ブルのことを、まあ、ブルを持ってですね、延期の代名詞としていました。そのことはですね、12宮図12星座を見れば皆さんにも理解していただけると思います。はい。まあ、ともかくもですね、お牛イコール延期ですよね。そのお牛の首に短剣が刺されているということはですね、象徴的に神が殺されているということを示します。ギリシャ神話においてはですね、神でも殺されることがあります。ギリシャ神話によればですね、首を切られるか、あるいは心臓をえぐられるか、そのどちらかの場合のみ神も死を迎えるということですね。つまりミトラ像に表現されているお牛はですね、心臓を、まあ、心臓はともかくね、首を切られているということですね。そしてあのお牛は生き耐えようとしているわけです。そのお牛の首のに刺された短剣をですね、ミトラ、私はそのミトライコールアポロ説を取ってますけども、バイ林浩司説ですけども、ミトラがですね、お牛から短剣を抜いているイコール、ミトラはエア延期プロメテウスの命を救っているということになるわけです。ではそのお牛が誰に殺されたかというとですね、ネルガルです。その証拠がですね、そのお牛の腹を見ていただければわかります。腹ですよね。そのお牛の、まあ、陰嚢の部分にはサソリ、それから蛇、それから犬が表現されています。ネルガルの3点、ペット
というのはですね、そのサソリ、ヘビ、犬なんですよね。ですからネルガル像にはですね、サソリ、ヘビ、犬が表現されています。つまりネルガルはその3点ペットって言いますかね、3つのペットを使って遠鏡を倒したというわけです。そして極めつけはですね、そのお牛の首に短剣が突き刺されています。でその短剣は誰のものかということなんですけども、これも新しい発見なんですけども、その短剣の、まあ、絵のところにですね、ある人物の顔が表現されているのがあります。まあ、みんなミトラウゾーたくさん出てる、まあ、3、4体出てるんですけどもね、そのうちの1体、特に精緻な精巧で精巧なですね、いわゆる彫刻で作られているそのミトラゾーの短剣の絵のところにはですね、顔が表現されています。その顔とですね、これまた大変興味深いことなんですけども、16世紀の、バザーリの描いた絵の中に表現されているエンキの顔と、あ、ごめんなさい、エンディルの顔とですね、一致します。まあ、ともかくそれは今度までゆっくりと証明しますが、ともかくも一致するわけです。こうしてミトラの首に短剣が突き刺されている。そしてその、まあ、そのお牛を攻撃したのはネルガルであるということになるわけです。そのネルガルというのはですね、エンリルの息子です。エンリルの息子がネルガルです。火星の神エンリルの息子ネルガルということになるわけですよね。で、例えばジュピターというのはマルドックが支配しています。そういうふうにまあ決まってたわけですよね。で、金星はイナンナシタールということになってたわけですよね。まあ、そういうふうにメソポタミアではミヤではですね、それぞれの神がそれぞれの惑星を惑星の支配者であったというふうに表記されています。ともかくもネルガルがブル、オウシブル、すなわち延期を殺害したということになるわけです。ところがですね、エンリルの息子といえどもですよ、ネルガルの、まあ、その息子なんですけども、息子にはですね、叔父にあたる延期、第一天使の延期を殺す度胸も立場にもなかったわけですよね。ですから当然ネルガルの裏にはエンリルがいたということになるわけです。ここが重要なんですよね。つまりネルガルによってあのお牛は殺されたということを象徴的にサソリ、ヘビ、犬で表してますけども、実際に手を下して命令したのは当然エンリルということになるわけです。ここで話がつながるわけですよね。いいですか。第一天使であったエンキは殺されます。その様子を表したのがミトラ像ということになります。あのミトラ像はミトラがお牛を神に捧げる生贄をのお牛を殺しているのではありません。あのミトラ像はお牛であるエンキやプロメテウスの命を救おうとしているところです。その証拠に皆さんもじっくりとあのミトラ像をご覧になってください。手に力が入っていません。牛というのはですね、大変皮が厚いんですよね。まあ、ズボンのベルトにもなるぐらいでしてね、簡単に短剣など突き刺さるような皮ではないんです。つまり逆なんですね。それから手に力が入っていない、全体、体全体に力が入っていない。そしてミトラの顔はですね、力を入れて牛を殺している顔ではありません。優しくも穏やかで、そして悲しげです。どこか悲しげです。つまりあのミトラはですね、怒りに狂って牛を殺しているのではなくて、逆、真逆、牛の命を救っているということなんですね。そこに気がつけばですね、次の謎が解けるわけです。つまり牛はネルガルによって殺された、その命を救おうとしているのがミトライコールアポロということになるわけです。ギリシャ神話のアポロです。で、そのネルガルを支持していたのがエンリルということになるわけですよね。つまりラム族の、ラム族は、次男ということになってますけども、ラム族にすれば最も重要なアヌ王の息子ということになるわけです。一方、そのマルドックはですね、その一応アヌ王は11代ニビル王ということになるわけですけども、第10代がですね、の息子ということになるわけですけどもね、その10代11代という数字はあるヨーロッパの方から教えていただいただけでしてね、私の方では確認が取れていません。つまりサーペント族、竜族ということになるわけです。
アラル王ですよね。だから10代が一応アラル王で11代がアヌ王ということになるわけですけども、それも派閥って言いますかね、 系統は別としてですね、ともかくも、エア・エンキ・プロメテウスは、まあ、サーペント族であり、そしてラム族であるエンリルに殺されたということになるわけです。ここが重要なんですね。どうして重要かというとですね、第一天使であったエンキ・エア・プロメテウスがですね、おじ、つまりその息子のマルドクから見ればですね、おじのエンリルに殺されたということになるわけです。ここで大切なことはですね、マルドクに視点を置いていただきたいんですけども、マルドクから見るとですね、自分の父親が弟おじのエンリルに殺されたということになるわけです。もう一度繰り返しますね。ここをしっかりと頭に入れていただきたいと思います。これから巨大な謎が解く、解くって言いますかね、解けるその基盤になりますから、もう一度言いますよ。マルトックに視点を置いてください。マルトックはプロメテウス、エア延期の息子です。いいですね。そのマルトックから見ると、自分の父親の延期がですね、その延期の弟のおじ、弟おじのエンリルに殺されるわけです。で、話がここから始まるわけですけども、この話と全く同じ話がエジプト神話ということになるわけです。ホルスいますよね。そのホルスの父親が、いいですか、弟おじのセトに殺されるわけです。で、まあ母親も奪われるわけですよね。で、ただギリシャ神話の方では、そのマルドックの母親がですね、そのままエンリルの方に奪われるって話は今のところ私は確認してません。でも、ともかくも自分の父親がおじに殺されて王座を奪われるという意味においてね、つまり古代メソポタミアの神々の系図の内容とギリシャ神話の神々の系図と関係、構想、事件、構想内容がですね、一致するということです。これも私証明しました。まあ、ちょうどね、今この背景に そのような動画を流してますから、皆さんにもご覧いただけると思います。まあ、ちょうどね、出ているのはネルガルです。で、大変興味深いことに、この右のねモナリザの絵の背景にも犬と蛇とサソリが表現されています。つまりこのモナリザという人物はネルガルを表現しているということになります。ちょっと話はついで、まあ、変わりますけども、あのダヴィンチなる画家を通して、まあ、発表された絵画はですね、つまり逆転してるんですね。つまりその邪神、ネルガルは邪神ですよ、人間のつまり創造主である英雄であるエア・エンキ・プロメテウスを殺害しているんですから、私は邪神と位置づけました。その邪神であればあるほど美しい女性の姿で描いているということですね。これはその絵を描いた元の神の、まあ、ある種の皮肉なのかもしれません。ともかくもモナリザというあの人物は誰かというと、ネルガルであるということになるわけです。右上にサソリが表現されていると私林博士は判断しました。まずここにモナリザというのはですね、ネルガルを表現したということになるわけです。そしてモナリザというのはマーザイオン、火星の永遠の神のアナグラムであるということですね。バイ林博士ということにつながっていくわけです。ともかもこのようにしてモナリザの謎が解けたわけですけども、それが今日のテーマではありません。これも大きな謎だったんですよ。がさらに巨大な謎が解けたということですね。で、もう一度おさらいしておきますけども、いいですか、ここが重要ですよ。マルトックの立場から見れば、自分の父親のエア・エンキ・プロメテウス、王座ですよね、地球の王であったそのプロメテウスが弟おじのエンリルによって殺されるわけです。そして王座を奪われるわけです。こういう関係ですね。それからエジプト神話においてはですね、ホルスの父親のオシリスがですね、おじ弟のセトによって殺されるわけです。その様子は、まあ、例えばですね、ライオンキングなどに、まあ、その映画として表現されているわけです。手塚治虫氏もですね、同じテーマで、まあ、コミックを書き上げています。まあ、それは余談です。で、ここからが今日次のステップへと進んだということになるわけですけども、1500年の初めですよね、そのような1500年を挟んで、そのような、まあ、その絵画
がですね、表現されたということになるわけですけども、それからちょうど100年ですよね。まあ、ある人物が今度は遠くてますかね、地球上で考えれば隣なんですけども、イギリスに生まれます。それがシェイクスピアだということです。そのシェイクスピアについてですけども、あちこちの方向からですね、シェイクスピアはつまりは神に指導されていたということを私は証明して、その事実を、まあ、皆さんにご覧ずっといただいてきました。で、その中の例えばね、一つの組織として一般的にはですよ、フラターニティという組織がですね、シェイクスピアによって立ち上げられたというのが一般説になっています。現在そのフラターニティというのはですね、フリーメイソンの改革団体になっています。で、フラターニティという組織がですね、全世界で大学を作ったり、それからカレッジを作ったり、まあ、教育に、まあ、かつ教育部門で主に活躍しているわけですけども、そのフラターニティですけども、これも余談ですけども、私が1970年に投入したカレッジはそのフラターニティの組織が、まあ、寄付し設立したカレッジです。まあ、そこの33号室に私はいました。33というのはフリーメイソンにおいても最重要の数字です。まあ、それは現在流の解釈ということになりますけれども、まあ、これは大変ラッキーであり、まあ、幸運であり、まあ、偶然の一致ということになるわけですけれども、それも今日のテーマではありません。ともかくもシェイクスピアという人を調べていくとですね、もうとにかく謎だらけ、つまりその謎を一括りで全て解決するためにはですね、もうシェイクスピアは神によって指導されていたというふうに考えるしかないわけです。で、そのシェイクスピアがですね、皆さんご存知のように、まあおびただしい数の戯曲を書き上げています。最も代表的なのがハムレットですよね。それから嫉妬が時にね、悲劇を起こすをテーマにしたオセロがありますね。それから、まあ、壮大なそのスケール、まあ、これほど壮大な話はないと思われるのがリア王です。大変な戯曲ですね。それから同じように、まあ、下克上がテーマになっているマクベス、ご存知ですか。それから、まあ、シェイクスピアの戯曲の中でも珍しいドタバタ劇、まあ、ハッピーエンドで終わるのが、これはまあ例外的にね、ハッピーエンドで終わるのが夏の夜の夢。それから、まあ、ちょっとね、考えさせられる戯曲といえば、親友のためにね、まあ、あるものを担保にして、まあ、話は進んでいくというヴェニスの商人ですよね。さらに、大作であるヘンリー6世というのもあります。さらに同じような部類に属するのがリチャード3世などなどがあるわけです。つまりですね、ここで一つ重要なその前提ということになるわけですけども、ダ・ヴィンチはですね、まあ、絵画を通して神の世界を私たちに、まあ、メッセージとして残したということになります。モナ・リザの背景には火星の風景、パノラマ風景が描かれていました。で、ここだけで終わりますとね、こじつけ論になってくるわけですけども、時代はずっと下って1937年ですよね。あのパブロ・ピカソがゲルニカを発表します。ゲルニカです。戦場のゲルニカを表現した、まあ、そのゲルニカであるというふうに現代まで理解されていましたが、しかし私林浩司はあのゲルニカの謎を解くことができました。つまりゲルニカは戦場のゲルニカを描いたものではなくて、神々の世界を描いた神々のね、オールソーランズ、一覧図であるということを発表しました。私林浩司が発表したわけでして、2012年以前にはその事実を誰も知りませんでした。そしてそのゲルニカの中にはダ・ヴィンチの絵の構図と全く同じものが3箇所あります。その3箇所についてもこの500年間誰も気がつきませんでした。つまりこうして謎がですね、一つずつ解けていって、そして土台ができてきたということになるわけです。ここが重要ですよ。パブロ・ピカソのあの絵はパブロ・ピカソという人間が描いたものでは絶対にありません。なぜならばパブロ・ピカソが知る由もない事実がその絵の中に書き込まれていたからです。
ここが重要です。そしてパール・ピカソなる芸術家を通してゲルニカという絵画が発表されましたが、あのゲルニカという絵画はつまりは戦場のゲルニカを描いたものではなくて、つまりは神々のオールスキャスト、そう一覧図であったということです。いいですね。つまりそのような形でパブロ・ピカソを指導したその上の神はパブロ・ピカソを通して、そしてゲルニカを通して神々の世界を描いたということです。そしてもう一つ時代をですね、ダ・ヴィンチの時代に戻りますけれども、ダ・ヴィンチの時代においては今度はその上の神はダ・ヴィンチ、ミケランジェロ、ラファエロ、ね、シヌレッティ、まあ、アンドレ・デル・ベロッキョもその中に含まれますけれども、バザーリの絵の一部も含まれますね。もう要するに神の、まあ、そのある意味で愛する人形、あるいはメッセンジャーとして、まあ、そうした絵画を残しながら神々の世界を描いたわけです。つまり上の神はですね、そうした操り人形である芸術家を通して神々の世界を直接人間に教えた、イコール神と人間の壮大な人間史、地球史というものを人間に残したということになるわけです。となるとシェイクスピアはどうかということになってくるわけです。1616年に亡くなりますけどもね、1616、1と6で7、77イコールキリストということになるわけです。そのキリストは誰か、それはミケランジェロが書いたカッシーナの戦いの中の775027という数字がその謎を解くヒントになりました。キリストというのはね、聖書でいうところのカインなんだよという意味になるわけですよね。ともかくも1616年にシェイクスピアは亡くなるわけです。そのシェイクスピアが何を私たちに残したかということなんです。ここが重要です。シェイクスピアは私たち人間に何を残したかということになるわけです。言うまでもなく数多くの戯曲になるわけですね。その中の一つが先ほど言いましたハムレットということになるわけです。三大悲劇の一つ、最も有名な戯曲、皆さんも他の戯曲のことは知らなくてもハムレットとロミオとジュリエットはね、映画になったこともありましてよく知られてますけれども、ハムレットを知らない人はいないと思います。で、先ほど言いましたようにダ・ヴィンチの流れ、パブロ・ピカソの流れから考えるとですね、なぜシェイクスピアがシェイクスピアなのか、もっと言えば人間にとってシェイクスピアとは何なのかということになってくるわけです。シェイクスピアとは何なのかということになりますと戯曲ということになるわけです。そうしますとその戯曲がですねの内容がですね、つまり重大な重要な意味を持つということになってくるわけです。これがですね、昨日今日私が解けた最近では最も大きなと言いますか、今までの積み重ねの中のその頂点に立つ謎ということになります。つまりシェイクスピアが書いた戯曲というのはですね、裏を返して言うと神々の構想事件そのものをですね、内側から描いた戯曲、内容、記録、歴史ということになるわけです。というふうに思われるかもしれませんけれども、例えばハムレットを取り上げてみます。ハムレットの冒頭部分をですね、これから紹介します。こうあります。デンマーク王が急死し、デンマークの王が死んだんですね。で、その王の弟、ここが重要ですよ、王の弟クローディアスがデンマーク王妃と再婚して、つまり王が亡くなったわけですよね。そこで弟のクローディアスがデンマーク王と王妃、その奥さんとですね、再婚して、そしてデンマーク王となるわけです。いいですか。デンマーク王が急死したんで、王が亡くなったわけです、ね、その王の弟のクローディアスがですね、その王の妻と未亡人になったわけですけども、その妻と結婚して、デンマーク王妃と結婚して、そしてその弟のクローディアスがデンマーク王となりました。さて、そこで登場するのがハムレットです。いいですか。デンマーク王の息子がハムレットです。そして母親がいたわけですね。
ところがデンマーク王は急死するわけです。でそのデンマーク王が急死した後、弟の王の弟のクローディアスがその、まあ、ハムレットから見れば自分の母親と結婚再婚して、そしてデンマーク王となって王座を取るわけです。この話とエジプト神話の話と一致しているのが分かりますか。つまりハムレットがホルスになるわけです。そしてメソポタミア神話のマルドゥックとなるわけです。そして、まあ、ここからがですねドラマが展開するわけですけども、そのハムレットはですね父の亡霊を見るわけです。そしてその亡霊の中でね父が言うわけですよ、ね、ハムレットは城壁に戦王、つまりお父さんですね、亡霊が現れるという話を聞き、実際に会ってみることにしたと。つまり城にねそのお父さん戦王、先代のね王がの亡霊が現れるという噂が出るわけです。そこでハムレットがそこへ行くわけです。すると父の霊が現れ、こうハムレットに告げるわけです。自分の死はクローディアス、まあ、ハムレットから見れば弟おじいですよね、自分の死はクローディアスによる毒殺であった、父の仇を取れって、まあ、その父の言う霊がですねハムレットに、まあ、そのように告げるわけです。そこでハムレットはですねいろいろ考えてドラマが展開していくわけですけども、最後はですね、まあ、みんな死んでしまうという大悲劇に、まあ、結末として、まあ、落ち着くというよりも、まあ、話のハムレットのストーリーはそういうふうになって展開していくわけです。ここで皆さんもうお分かりですね。つまりここでですね先ほど言いましたエジプト神話の内容、それから私が別の枠で説いてきたネルガルがですね、エア延期プロメテウスを殺害した、この謎も私が2012年以後に解いたわけですから、それ以前にそれを知っていた人は絶対に誰もいません。この2000年間誰もそれに気がつかなかったんですね、という話と内容的に一致するということになるわけで、つまりハムレットに表現、まあ、ハムレットを通して表現されているその世界というのはまさに神々の構想の様子、構想事件、その内幕を暴いた話ということになるわけです。これで私たちにとってシェイクスピアとは何だったのか、シェイクスピアが書いた戯曲とは何だったのかということが分かったということです。もちろん話の物語として描いてありますから、物語として描いてますから正確ではないと思います。例えばですね皆さんが小説あるいは戯曲を書くときにはですね、もうどこかで自分の体験というものを織り込んでいくわけです。それはもう常套手段であり普通のことであり当たり前のことなんですね。ところがシェイクスピアという人間を取り上げてみると、あのシェイクスピアが書き上げた戯曲の中にはシェイクスピア個人の思い経験、そういった場所が、ま、そういうことは全くないんですね。極めて完成された、まあ、そうしたその、まあ、このシェイクスピアの関して言えば王を中心とした世界におけるドラマ構想を描いたものだということですよね。で一般にはおかしいというふうに言われてますけれども、じゃあシェイクスピアを書いたその戯曲を書いた人がその上の神であったとするならば何もおかしくないわけです。つまりその戯曲を書いた神がですね自分の経験した様子ドラマ、そういった心の変遷内容構想事件、まあ、それにまつわるねその何て言いますかその心のね、まあ、もし精神的なそのまあ、な葛藤のようなものをですね、つまりそれをそのまま表現していたとしてもおかしくないわけです。ただ物語のストーリーの柱だけはどうしても同じになってくるわけですよね。そのどうしても同じになってくるという部分がですねハムレットの中に表現されている話と一致するということになるわけです。いいですか。ということはハムレットで表現されている話の骨子というのはですね延期がですね弟のエンリル、そしてエンリルの命を受けた息子のネルガルによって殺されたということなんですね。そしてマルドックはその自分の父親が
殺されるということを経験し、そしてその叔父であるエンリルに対して復讐を誓うという立場になるわけです。このストーリーの展開の仕方と、いいですか、ハムレットの中に表現されているストーリーの展開が一致しているということです。つまりハムレットはただ単なる創作的な、つまりは空想における戯曲ではなくて、神々の世界をそのまま表現したドラマであったということになるわけです。これでハムレット、それを書いたシェイクスピアと言われてますけども、その上の神の存在といいますか、輪郭がはっきりとしてくるということです。そしてその内容はエジプト神話の内容と一致するということです。つまりシェイクスピアとは何なのか、誰なのか、何のために神の召使いとなり操り人形となってこの世にいたのか、その理由がこれで皆さんにもお分かりいただけたと思います。つまりシェイクスピアを通して神は自分の構想事件、その構想事件にまつわる諸々の心の葛藤変遷、まあいろんなものがあったと思いますね。まさに苦悩ですよね、アガニーですね。それをですね、戯曲の中に散りばめて表現して、そして後世の私たちのような人間に、つまり未来の人間にそれを残したということになります。つまりシェイクスピアとは何であったのかという答えがですね、その戯曲の中にあったということです。繰り返しになりますが、このパターンは神とダヴィンチの関係、神とパブロ・ピカソの関係、そして神とシェイクスピアの関係と一致するということです。つまり常に神はですね、人間世界の近くにいて、そしてさまざまな形で私たち人間に神と人間の関係を、ある時には絵画として、ある時は彫刻として、ある時は文章として、そしてある時はまた絵画として私たちに残したということです。またそういう視点で考えるとですね、シェイクスピアの戯曲というものがですね、どんなものであったかということが皆さんにも理解していただけると思います。これが皆さんに今日お伝えできる、まあ、最近にないって言いますかね、最近私がいろんな謎解きをして発見してきましたけども、最も大きな謎解きへとつながっていきました。そして結論的に皆さんに申し上げることができることが今あるとすればですね、シェイクスピアが書いたと言われている戯曲は、つまりは神々の構想事件そのものを表現した。もちろん出演の、ね、登場人物などは名前が書いてありますけども、例えばハムレットに関して言えばですね、デンマーク王となっています。まあ、そのようなアレンジは当然してありますけども、その内容中身はですね、つまりは神々の世界を描いたものだということです。で最後に一言、ではロミオとジュリエットは誰を表したかということですね。ロミオとジュリエットは誰か、私はロミオというのはシャマーシュイエスであると判断しています。まだ直接的な証拠は見つかっていませんけども、シャマーシュイエスだと思います。じゃあジュリエットは誰か、言うまでもなくベタニアのマリアということになります。つまりお互いの愛ですよね、それから愛を中心とした悲劇というものの内容がですね、シャマーシュイエスとベタニアのマリアのが経験した悲劇と一致しているということです。立場も構図も同じだということですね。そして最後は、まあね、皆さんご存知のようにロミオもジュリエットも非業の死を、まあ、迎えるということになりますということですね。まあ、つまりこのような形でシェイクスピアの戯曲の謎を解くことができました。では今日はこれで失礼します。バイ。これと結びつけていきます。ここに一つの例があります。あのパブロ・ピカソはダ・ヴィンチの絵に隠されて
ー